びする前にアンプをつないでストラト背負ってクラプトン弾いてテレカス持った学生をしばいてさあトリップしよう愛すべき世界へなんて時代に生まれたもんだドラえもんいないしポッケはないし赤はしなんと直りゃしないしもうどうにでもなれよ天国が呼んでいる千鳥汗ざわすパリピコバッコどうして渋っている早く音量を上げてくれエクサリエンシーそう気づかれ負けないなんて吠えろいざそうなんて捨てろそれがダッフォローそれをなんてさ最低限に沈む社会転向さがちろ落ちろ自殺点ばっか決めろそれがダッフォローそれをなんてさ生きていこう探すのないはパリラ共にミスタークレイジー気分はどうだいただ本番はここからですノイズが混じっているポツムハッピーで食ったキツネは聞こうそんなのはどうでもいいさらに音量を上げてくれエヴァに変身さ気づかれ負けないなんて吠えろいざそうなんて捨てろそれがダッフォローそれをなんてさ最低限に沈む社会転向さがちろ落ちろ自殺点ばっか決めろそれがダッフォローそれをなんてさ愛想なんていらない価格の起こせプライドポイント捨てろそれがダッフォローそれをなんてさ天才なんて知らない俺は一つも避けないのべさが決めろそれがダッフォローそれをなんてさ生きていこう Oh yeah yeah 返せ
最後の最後に俺の親愛